逆引きとして精神的にしんどくなってしまう前にね、できることがあります。10年以上の引きこもりの方や精神疾患になってしまった方から実際に聞き取り、自分の感情をコントロールできたらどんなに良かったか、感情をコントロールできず怒り爆発した挙句会社を辞めた方とか、家に折れなくなったなどね、反省しすぎて自分を追い詰めてしまう方、たくさんの方々に感情のコントロールをしてもらい、改善された内容をお送りさせていただきます。自分の感情をコントロールできたらいいと思いませんか？ヒステリックに、なることもありませんし、パニックになることも少なくなるでしょう。そして不安になることもね、改善できるでしょう。しんどくなった時に自分の感情をコントロールできるようになると、しんどさも軽減されるようになりますよ。何か腹が立つ経験をした時に怒りをぶちまけてしまって後悔をするというご相談が時々あります。お話をね、よく聞くと、何かあった時、そして言われた時についカッとしてしまってとか、飲んだら人が変わるんですとかね、後でやってしまったことの後悔をする方がとっても多いのです。なんであんなにもやってしまったんだろう、言い過ぎたとかね、すごく後悔される方がおられます。でも元にはなかなかね、戻りにくい状況もありますよね。人はカッとした時に全員が破壊行動するわけではないですよね。その違いを考えてみると、脳内物質に原因がありそうですよ。そこはまずは理解をしてみましょう。人間が怒りの感情を覚えたときに、脳からはノルアドレナリンとアドレナリンというホルモンが分泌されます。ノルアドレナリンは脳に作用して怒りの感情をピークに持っていく物質でもあります。別名怒りホルモンと言われたりしますね。だから怒りはごもっともなことでもあります。それに対してアドレナリンは体に作用して筋肉と心臓の働きを向上させて身体能力を高めます。スポーツ選手はね、逆にこのアドレナリンを出すイメージトレーニングをねして最大のパフォーマンスを出すようにしています。名前はね、覚えなくてもいいんだけれども、なんとなく脳から指令が出てるんだなと、この程度にね、思っていただければいいと思います。怒りという物質をコントロールしていくのですが、大切なのは怒りと冷静な、頭脳の両立が必要となります。出るものはね、仕方ないじゃないですか。出るなと言っても出るんだからね、出ますよ。怒りの感情はね、身体能力にはプラスに働く一方で、冷静な判断を下す脳にとってはマイナスになるという特性があります。後で冷静に考えたら、できた決断がその時にね、頭に血が上ってしまって判断ができなくて失敗する。こんなことって経験ありませんか？分かっていたらね、今怒り物質が出てるんだな、出てる出てると思うだけでね、パニックにならなくて済みますよね。大切なことは怒りと冷静な頭脳を両立させることです。発生した怒りを抑えるのが前頭葉で作るセロトニンとオキシトニンという物質が出ます。怒りが出た時に瞬時にね、この物質が出てきてくれたら何の問題にもならないんですよ。でもね、出るのがね、遅いんですよ。前頭葉で作る物質は瞬時に出ないという特性があるのです。前頭葉がね、働くまでには4秒から6秒、前頭葉が活発に働き始めることが分かっています。カッとなっても少しの間ね、置けば落ち着くということでもあります。ですからカッとなってしまった時にゆっくり6秒を数えてみるというのが有効な手段になります。これだけで前頭葉が働いて攻撃的にはならなくても済みます。そしてね、前頭葉はアルコールに弱いという特性があります。
普段はね、いい人なのにアルコールが入ると人が変わったように抑制が効かなくなり暴れてしまうというのはそのためなのです。怒りは6秒待つことで制御していきましょう。もしね、アルコール中毒のご家族がいるのなら、一度アルコールが入ってない時にね、お話をしてもらって、怒りが出た時は一緒に6秒数えましょうというルールを作ればいいですね。そうすると破壊行動は相当抑制できることになります。ではね、悲しい時のね、対処法としては、体の向きを工夫することで解決できますよ。意外やこんな簡単なことで気分が変わることを経験していただきたいと思います。体の使い方が脳に大きな影響を及ぼします。まずは実験してみましょうね。下を向いて楽しいことや未来の優雅な姿をね、思い浮かべてみてください。できますか？なかなか難しいと思いますよ。人はね、悲しい時はどうしても下を向いてしまいます。では、逆に上を向いて悲しいことをね、考えてみてください。これもまた難しいと思いますよ。人は楽しいことや未来の優雅な姿を思い浮かべるときは上を向いた方が思い浮かべやすいのです。だからこれを利用します。失敗した時やネガティブになった時はぜひね、顔を上に上げてみましょう。ただこれだけで気分が変わりますから、とても不思議です。Q ちゃんのね、上を向いて歩こうという歌がありますよね。これは大正解です。大ヒットの要因がわかります。この歌を口ずさんで上を見ると不思議とね、気分が変わることがわかります。しんどい時は休めばいいですね。だけど長く休んでいると今度はね、立ち上がるのがしんどくなってしまいますからね。だから休息が終わればすぐに上を向いて歩こう。時にはしんどい時にはね、立ち止まるのもいいんだけれども、長くなればなるほど立ち直るのがしんどくなってしまいます。まずは上を向いて気分を上げていきましょう。今日の一言です。自分の感情をコントロールできるようにしましょう。客観的にね、自分を見てくださいね。今しんどい時だなとかね、今怒ってるのね、アドレナリンが出てるわ、深呼吸しようとね、6秒数えてみるとかしてみてください。不思議と心がフラットになっていきますよ。自分の感情をコントロールできるようになってきます。自分の感情をコントロールして幸せになってくださいね。幸せになれ。